よろしくお願いします。こちらで出発になるんで。これ撮ってて大丈夫ですか？大丈夫です。はい。一旦ちょっとこのベビーカーの横の近くでお願いします。しました。お願いします。寂しくないですか？右？こっち？こっち？はい。少々お待ちくださいね。あ、そう。男性のお客様からお願いします。はい。いいですか？はい。でこちらにお願いして。よいしょ。よいしょ。ありがとうございます。ありがとうございます。お願いします。でちょっとシートベルトしますね。おお、シートベルトがあるんですね。シートベルトがあるんですよ。一応人力車軽車両扱いになるんで。あ、そうですか。はい。でちょっとおカバン上げてもらっていいですか。よいしょ。ちょっと朝寒いんで上から毛布だけ。はい、ありがとうございいただきますね。ます。よいしょ。上げますね。おお。はい、大丈夫です。キュッとしてもらって、もう家でリラックスしてるような感じでお願いしますね。じゃあよろしくお願いします。はい、お願いします。安全運転で参りますね。はい。結構乗り心地いいな。タイヤがあれか。ゴムなんだ。空気がいっぱい入ってる。ちゃんと入ってる。おお、結構速い。結構スピードが出るんです。そうですね。こうもう全部僕のねスピードで決まってくるんすみでね。ませんね、もうすごい細いのに。かっこいいお兄さんに引っ張られて嬉しい。俺男なのに嬉しい。こんな朝一から褒めてもらって。逆に注目されちゃうよね、他の人から。坂道なんか大変だね。一歩入るとねすごい京都らしい路地がね。そうですね。こういう結婚式成人式の前撮りがね。ああ、やっぱ。なんですね。あ、結婚式の前、そういうことね。右側の式場なんですよ。あれだね、東京駅でもやってるよね。ああ、やってますか。そう東京駅ちょっとレトロでね、雰囲気いいですもんね。あそこに結婚式場みたいのが。ここ前が八坂庚申堂っていうんですね。はい。門の上にお猿さん見えますか。あ、はいはい。あれがサンダルですね。サンダルが。プロの人たちは。結婚式じゃないけど。結婚式場に雇われてる専属のカメラマンでしょ。いや。カメラマンだよね。カセットか何かであるんですよ。特典か何かで。はい。この辺本当にブライダル多いですよ。で、結婚式を今日するわけでもない。するわけで多分ない。ないですよね。これが面白くて、さっき八坂庚申の中にカラフルなものがあったんですけど、実はこれですね、正体。これお猿さんなんですね、これも実は。お猿さんなんだ。そうなんですよ。猿って音読みしたら何て読みますか？円が何個ありますかこれ？円が5個。5個。5円。ああ、5円です。はい。大正解です。5円があるようにってことでこういうふうにね、玄関先に吊るしてますね。はい。京都の方、言葉遊び大好きですからね。そうなんですね。混んできたね。混んできた。人力車の方通らせていただきます。すごいね。乗り心地大丈夫ですか？もうとってもいいです。重いでしょうに。いやもう全然。そうですか。今日お客様が一組目のお客様なんで。そうですか。一番元気ですね。確かに。夜の9時まで走るんで。
週に何日ぐらい週に働くんですか？今は6日ぐらいですね。そんなに来るんだ。昨日だいたい万歩計見たら30キロぐらい走ってました。すごいな。だからもうかっこよくなっちゃうなみんな。そう言ってもらえると。朝から自己肯定感本当に爆上がりですね。ここは八坂神社。さっきの八坂庚申堂ですね。いやいや、これ祇園の八坂神社ですか？あ、そうですよ。うん多分あっちから見られてるんですあよ。あ、入り口が横から見てる。入り口が違うんですよね。あっちは大きな赤色の朱門、朱色のそうですね、も門が。っと大きいかもしれない。でもこっちが実は正門なんですよ。こっちが正門なんですか。神社の定義として鳥居がある方が正門なんで。ああここ日本三大石鳥居の一つです。あ、え日光東照宮とあと鶴岡八幡宮の鳥居がえ、はい。日本三大石鳥居に認定されています。石でできた鳥居の中では最大級なんですよね。こんなところさ、絶対登れないよ。で八坂神社っていうのは実は日本に2300社あります。あ、そうですよね。そうですね、いっなんかぱいあるもんね。家にもだってあるもん、東村山にもあるもん。いろんなところにありますね。はいその中のこちら総本社ですね。うん中にスサノオノミコトっていう神様を祀ってまして、疫病をやっつけてくれる神様ですね。今でいう疫病って何ですか？ああ、コロナですね。コロナなので、こちらの本殿2020年に国宝に認定されました。あコロナをやっつけてくれるっていうことああ、で、そういうことで国宝にすごいね。であとは祇園祭りですね。ーうんっていうお祭り聞いたことありますか？ありますはいはいね。ありますその祇園祭りを開催してるのもこちらなんですね。あ、そうなんですか。当時今みたいに疫病が流行ってそれを鎮めようってことで始まったのが祇園祭りなんですよ。ああ、そうですか。なので今年3年ぶりに開催されたんで、祇園祭りがマッチしてるっちゃマッチしてるんですよね。なるちょっとほどね。嫌な祭りなんですけど、でここ日本に2300社ある理由っていうのも、昔の人は全て家族が病気になったりすると全て神頼みなわけですね。うん医療が発達してなかったんで。でもしこうやってね、東京にお住まいの家族が病気になられて京都まで来るの大変なんで、全国各地に2300社八坂神社を置いてお祈りできるようにしてます。あ、そう。じゃあ疫病のあれなんだ。そうなんだ。八坂って初めて知ったね。京都で一番古い公園です。言い換えたら一番初めにできた公園ですね。なので皆さん公園っていう概念がなかった時代ですね。今公園って想像すると何か滑り台があったりとか砂場があったりっていうのを想像されるんですけど、当時は公園っていう概念がなかったんで、まず誰に作ってもらおうかっていうで名乗り出た人が有名な庭師さんですね。小川治兵衛さんっていう方で、平安神宮のお庭やったりとか山形有朋の別荘の無林庵っていうお庭も手掛けてる人で、天才庭師っていう感じで、この人が名乗り出るって言ったんですけど、その小川さんもそもそも公園を知らなかったんで、自分の職業柄生かしてこういうお庭作ってこれが公園やって言い張ったんですね。で周りの反応もこれが公園なんやっていう感じだったんで、異論はないということなんで、これが公園として成立したんですね。なので公園っていうよりかはね、日本庭園のような場所になってますね。なんかすごい美味しそうなロールケーキが。この辺までわざわざ観光客の方歩いてこないんでね。奥が坂本龍馬で手前が中岡慎太郎っていう方の銅像なんですけど、龍馬って日本で初めて新婚旅行した人なんですよね。なんか鹿児島に行ったんですよね。そう、鹿児島に行ってそれまで女性っていうのは男性の3歩後ろを歩くっていうね文化やったんですけど、龍馬はそれは違うって言って手つないで歩きました。龍馬は
京都で暗殺されてしまうんですよね。京都だよ、なんだ。あ、京都なんですね。そう京都なんですよ。大宮って場所で殺されてしまって、出身は高知ですね。そうですね。はい。高知にも銅像ありますし、京都にも銅像あるっていう。今日僕らがスタートした地点、はいはい。あの辺の近くに龍馬のお墓ありますから。見ましたね。あ見ました。こっちお墓って書いてある。そうです。はい。行ってはいないけどね。行ってはいないけど。11月15日にね、暗殺されてしまいました。で、生前仲良かった方がいて、岩崎弥太郎って人とグラバーって人と仲良かったんですね。あ、グラバーね。はい、グラバー。で、2人とも、はい。龍馬も亡くなったし、俺たち何か頑張ろうって言って会社作るんですよね。岩崎弥太郎が三菱株式会社ね作って、グラバーがキリンビールを作るんですね。あ、そうなんですか。初めて知った。キリンのロゴちょっと想像できます？キリンのロゴ。わかります。頭何に見えます？あれ。竜。胴体何に見えます？胴体も竜じゃない？馬じゃない？あ、胴体馬ですね。あ、馬？よく覚えてたね。頭が竜で、胴体が馬。龍馬。本当かな。本当に？龍馬のことを思って作ったんですね、あれ。キリンっていうのは角質によって違うんでね、架空の生き物なんで、そもそもゴチになりますのロケ地にも使われてます。あ、そうなんですか。放送開始4回大会で使われてるんで、本当に初期に志村けんさん来てます。じゃあ本当に高級店ですね。そうですね。志村けんのあれですよ。俺らはふるさとから来てるんです。そうそう。東村山。そうです。東村山って言って、でも若い人は知らないじゃないの。そうね。昔は一時その志村けんが有名にしてくれた市なんですけど、場所はわかんないけど名前だけは知ってるっていう。なんか聞いたことはありますね。どうも、堺まで行ってらっしゃい。出身が大阪の堺ですね。あ、そうなんだ。大変だぞ、ここ上がるのは。もうこのもみじ見れるのもあと多分1週間は持たないんで、そうですね。いい時期に来ていただいてますね。そうですね。よかったよかった。そうだね。そういえばマスクどうしたの？マスクなんて寒くもないし。後ろから失礼いたします。で、この道がねねの道って言います。ねねの道ね。ねねさんっていう方がいたんですね。豊臣秀吉の奥さんですね。最初の奥さんですね。はい、正室ですね。正室ですね。はい。最初の。秀吉奥さん19人いたって言われてますね。まあ即中っていうか。これ有名なチャチャさんね。チャチャがね。はい。で、当時の政治結婚が多かったんですよ。チャチャさんもそうなんですけど。あ、そうなの？そうなんですよ。チャチャさんっていうのはあれですからね。お父さん秀吉に殺されてますから。そうですね。でもねねさんと秀吉は恋愛結婚なんですね。秀吉が25歳でねねさん14歳で結婚しました。あ、そんなに秀吉若かったんだ。そんなに若かったんですよ。なんかドラマだともうすごい大抵なんか40代とか50代の人が演じてるからさ。25歳と14歳ですね。で、この上が高台寺ってお寺で秀吉とねねさんがねデートしてた場所ですね。ちょっと池があるの見えますか？はいはい。読めないけど。あ、秀吉池に横に観月台って書いてるの分かりますか？池の下ですね。わかります。観月台っていうのが秀吉とねねさんのデート場所やったんですね。そっか。秀吉とねねね。私勘違いしちゃった。秀吉とチャチャと
あ、ここはねねさんと秀吉がデートする場所です。で、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ありがとうございましこちらた。で終点とさせていただきますね。はーい。楽しかった。あ、よかった。楽しかった。よかった。初めてなんで、それあーに人力車が初めてなんで。人生。はい。初体験の方ばっかりですね。逆おーにもうへ2回目の方なんて本当に稀ですね。あ、そう。じゃあ、男性の方からはい打ちますね。あ、いはい。じゃあ、そうなんだ、男性の方から降りそうなの？怖かっいや、動くから。た？動い、あ、ごめんごめん。ですか。はい。はい。はい、どうも。おあ、荷物が。はい。一旦壁際でお待ちいただいていいですか。はい。よかったよかった。あ、お金まだ払ってないじゃん。あ、そうなの。お金を払うの忘れて帰るとこだった。よし。これでいいですか？つって。そんなわけない。これそのままボンって使えるかもしれないじゃん。ありがとうございました。今日お会計が30分時間もらったんで1万円ですね。はい。クーポンは使えないですよあ、ね。使えますよ。使えるの？使えます。やったー。はいクーポン使えるんで。じゃあ8枚あると思うん8枚、はい、ですけど、ちょっとご確認させていただきますね。今日が20。クーポン使えるなんて知らなかったです。それをこうなんか大々的に言った方がいいんじゃないかな。言った方がいいですよ。 8枚ですね。はい、じゃあ2000 2000円です円。ね。はいありがとうございます少々お待ちいただいていいですか。はいはい。やっぱクーポン使えるって大々的に言った方がいいですかね。言った方がいいと思う。結構持ってる方。っていうかねいやはい。みんな持ってるんじゃないどこでの？でも短いじゃん期間が。はいはいはい。でチェックインして夜にあれして明日中に使ってくださいみたいな感じじゃない。あー短い間で、はいはいはい。で特に平日なんかの人は結構な量持っててああ、はいはいはい。使い切れないよね。あ今日私なんかはだって2泊なんだけど、あ、はいはい。そうそれで2人で8000円ってって1日半でっていうぐらいね、うん何買おうかって言ってたぐらい。あ、じゃあもうちょうど良かったですね。そうですはいよ声を大にしてそうクーポン使えますよっつった言った方がいい。方がいいですよ。ちょっとこれからちょっと帰りませんでします。はい。会社と相談してもらって。ありがとうございまはい、した。どうもありがとうございました。どうもはい楽しかったです。道とか大丈夫ですか？わからないことあったらあ、大丈夫です。大丈夫ですか？うんはい。はいありがとうございました。ありがとうございますどうも楽しんでいってください。